さんこんにちは、及川奈緒です。そして相川優希です。はい、ようこそ奈緒チャンネル初登場、相川優希ちゃんです。よろしくお願いします。ていうかようこそ、はいはい、ここに、はい、ここに千葉県の茂原市にお邪魔しております。はい、ようこそ。はい、茂原の、あの観光大使を優希ちゃんがやっているんだよね、はい、で、あの七夕祭りが今日ここで開催ということで遊びに来ちゃいました。ようこそ。浴衣が可愛いでございますよ。いや、ゆうきちゃん、やっとなおチャンネル初登場始まって今どれくらい経ってる？3年。あの実は始めるか始めないかのなんか相談まで最初にしてたぐらいそうだよね。何回かこういう企画いいよねとかっていうのを話してたんだよね。でずっと見ててくれてたんだけど、はい、やっと3年越しのやったーやったー。ということで今回はちょっと七夕祭りをいろいろね見せてもらって茂原市を知っていきたいと思うので、いろいろ教えてください。嬉しい、うん、だけど、うん、今回69回目で、うん、次回70回だから、うん、これ見てくれた方70回目に向けての、ね、おさらいというか、そうだね、お勉強というか、そうだよね、うん、予習を送れていいですか？もちろんお願いします。なおちゃんにも楽しんでてもらって、うんうん、楽しめた。今日は運転だから飲めないけど、うん、テンションは上がってるんでいっぱい食べたいと思ってる。食べましょう。飲みじゃない、食べましょう。でさ、何年ぶりなの？コロナ前、そう、コロナあったからさ、うんうん、4年ぶりとかなんだ。すごい、もうすでに午前中なんだけど、うん、すごいね、人がね、すごいね、嬉しい、ね、盛り上がってる。浴衣いいなと思ってて、私も持ってきてるんだけど、いいね、着替えていいかな。え、着替えせっかくなんでね、嬉しい、着替えたいと思います。はい、やったー、楽しみたいと思います。よろしくね、お願いします。お願いします。はい、浴衣にチェンジしました。大変身。どうでしょう、夏っぽい ね、 涼しかったね、涼しげになったね。かわいい、嬉しい、ありがとう。え、これ自分で今着てたよね。うん、着たよ。すごい、ね、でも大丈夫かな、崩れないように頑張ります。いっぱい食べたりしたらね、どんどん崩れてくるかなと思って。私これから連れてきたお店もあるので、ね、どこに連れてってくれるの？行く、うん、行っちゃおう。なんかどんどん人増えてきたし、ね、いい匂いするし、行こう、行こう、楽しもう、うん、楽しみたいと思います。行きます。七夕祭りって毎年飾りがね、うん、地域の人が作ったりとか、うん、子供たちが作ったりとかしてて、うんうん、なんか毎年なんか流行ったものとか、うん、推してるものとか、へ、なんかね、そういう飾りを手作りなのよ。手作りなんだ。え、すごい、プーさん本格的、かわいい。お茶太鼓さんもめちゃくちゃ 毎年賞入るぐらい。へー、茶太鼓さん、平井さん、そう。でここもおじちゃんいるかな、なんか毎年いるおじちゃんがいて、帽子かぶってて、うん、結構ね、名物。あー、かわいい。かわいいね、超かわいい。あのさ、これよく小学校の時にさ作ったお花だね、一個一個。このおじちゃんが作ったお花、手作りなの？どれくらいかけてるんだろうね、うん、あ、お面とか。お面とか200円だよ。200円なの？安っ、激レアなんだって。モヒラくん5000円。待って、あそこだけ高い、下のやつだけ高いここレアなんだ、超レアなんだって。ケロ4だって、3000円。シビラくんが5000円。見たことないお面がいっぱいある。レトロなんじゃない？レトロなんだね。ね、300円のラッキーボックスだって。ラッキーボックス、何が入ってんのかな。じゃあ後にしよう、うんうん、食べ物も 見たいし、ね、水も飲まないとこのパスタはね。え、あ、でもかわいい。なんかさ、毎年のさ流行りがわかるよね、お祭り来ると。そうだね。これラッキーボールだって。これさ、パチンコみたいにさ、ここに入れてさ投げる、パーンって弾いてるやつ。私たちって言ったらパチンコだからね。そうだね、パチンコ番組でいろいろやったからね、一緒にね、いろんな台。かわいい。これも後でやりたいな。やりたいね、やりたいのいっぱいある。ちょっと腹ごしらえする。そうだね、まず腹ごしらえして、うんうん、実は、うん、私のお姉ちゃんが駅前で風船屋さんをやってて、うん、普段ねバルーン屋さん。そのお手伝いに来る時とかやっぱこの道通って行ったりとかするんだけど。え、お姉ちゃん今日は？今日はね、実はね、出店を出してるのね。あら、いつもはもっと駅前のところに店舗があるんだけど、うん、今日はちょっと屋台的な感じに。お姉ちゃん会いたい、会いたい。お姉ちゃんも絶対奈緒ちゃんに会いたいから。え、会いたいです。会いに行こう。じゃあ行こう、行こう、行こう。あ、ママ、うちの母ですよ。お母さん、ママ、お世話になっております。
もこちらこそよろしくお願いします。すごいすごい、初めて来ましたけどすごいですね。はい、盛り上がりがすごいです。あと置いとく、あ、いいですか、すいません、ありがとうございます。姉です。お姉ちゃん、ゆきちゃんのお姉ちゃんです。かわいい、そっか似てる、かわいい、かわいいね、ありがとうございます。冷やしパイ美味しそうですね。冷やしパインとラムネ私ください。はい、しそこネタ、しそこネタ、あ、言った、はい、ありがとうございます。これこのこういくの、うん、いくよ、ただだかね、せーの、うわー出てきたー、これこれ、乾杯、夏っぽい、夏っぽい、いかがですか、うん、あ、美味しい、美味しい、美味しい、冷えてる、ありがとう、美味しい、美味しい、あとね、うん、あのね、おすすめがあって、うん、これ実はお姉ちゃんのお店で売ってるからさ、お姉ちゃんからもらおう、これ頂戴しよう、これこれこれなんかね、夜になると光るゴムなんだけど、欲しい、欲しいよね、お揃いしようよ、うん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 、お姉ちゃんいた、お姉ちゃん私もこれください、シュッシュ、はい、かわいい、発色あります。え、発色こんぐらい光るんですけど、今まだこんなもん、え、発色今全部あるんですか、何色がいいのかな、じゃあ、うん、じゃあ今日青、ブルーで、あ、いいね、合うね、ブルーがいいかな、え、これが光るの、光るんだって、光ってる、あ、ほんとだ、カメラでわかる、わかんない、わかんないか、わかんないんだ、わかんないか、光ってる、光ってる、ありがとうございます、これ、これ、え、買いますよ、ありがとうございます、ちゃんと、ちゃんと、私が払うから大丈夫、はい、じゃあ、ゆきからもらうから大丈夫、本当に、宣伝しといてください、え、もちろんアンドバルーンさん、あ、じゃあ、これ、アンドバルーンの宣伝、これ、概要欄に、概要欄に貼ってもらいましょうね、あ、が、もう画面出せもらえるのか、画面出せないか、気軽にみんなこれ、じゃあ、これを今、これをスクショしよう、写真撮って、これをアンドバルーン、アンドバルーンで、フォローよろしくお願いします、イエーイ、駅前、はーい、駅前ね、駅前店、茂原の駅前にあります、アンドバルーンさんです、お願いします、わー、え、いろんなバルーン、あの、あるんですよね、あの、お誕生日の飾りとか、はい、うんうんうん、で、ゆうきちゃんもたまにお手伝いしてるんですか、たまにお手伝いしてる、そうなんだ、ちょっと、ありがとうございます、じゃあ、バッチリ宣伝します、もう、光ってる、いただきます、すごい、みずみずしい、冷えてる、いただきます、うん、甘い、おいしい、おいしい、ここはメインステージのフェスタ、フェスタ、そう、え、すごい、なんか踊ってる、踊ってるね、あ、いいね、盆踊りしてますね、え、楽しそう、え、ゆきちゃんここで仕事するの、うん、ここでね、ステージでちょっと司会やらせていただいたり、うん、で、こっちがね、茂原、はい、七夕神社、あ、ここね、そう、この時期だけの神社があったら、おいで、ね、おいでおいでって言われてるよ、ね、れすごい、ね、優しいおじさんたちにおいでおいでって言われてる、こんにちは、こんにちは、お邪魔して、何テレビ、あ、わあ、恋みくじやってみる、やるやろ、やるやる、やるよね、子供みくじではない、おみくじでもない、恋みくじ、恋みくじ、これじゃないね、これじゃないね、ついていく、100円ね、じゃあこれ、はい、なおちゃんの声はどうだ、ゆき、ね、ちゃんは頑張って応援していただきました、優しいお父さんたち、ドキドキする、ドキドキする、ここで開ける、ここで開ける、開けようぜ、ここで開ける、よし、なんかいいことしか書いてないでほしい、そうだよ、うわ、あ、小吉、2人とも小吉、小吉と中吉、いいじゃん、どんどん開けるよ、上り調子、大吉はもう上がんないんだ、そっか、これまだまだこれから恋愛できる、これから伸びしろがすっごいある、伸びしろ欲しいね、なんて書いてある、恋の闇路に踏み迷うて、うん、迷うの、不倫の恋に傷つくことがありますが、あら、切なく苦しくても心機一転して誠の愛に行きましょう、あ、金運は上り坂に来ています、言ってくれた、言ってた通りだ、でもこれ不倫して傷つくって、今から不倫きついんだけど、今からの不倫きついよ、なおちゃん
わ。なおちゃんは、私はあなたの言葉は宝石のように愛の光を放ち、情感あふれたものになります、うんうん、心のときめきに愛情をつなぎ止めて、うん、永遠なものにしましょう。将来に希望が持てます。恋と愛を育てましょう。なんかめっちゃいいですね。めっちゃいいこと書いてるぞ。めっちゃよかった。かわいい、かわいくない、書いてあることが。こっちずかずかしたことないよ。そんなことないよ。中吉だからで、しかも上り調子なんだからいいじゃん、うん、でもやっぱ不倫って書いてある気になる、うん、こっちかわいいよ、だって宝石のような言葉だよ。ありがとうございます。ありがとうございます。で、私ほら結婚焦ると失敗するって。どこ結婚、結婚なんだって。結婚、結婚どこに、あと結婚相手は現れるがまだ早い。現れる、まだ早くない。まだ早くない。もう10年内のファンの人もびっくりしたんだよ。七夕神社、七夕神社、ここもね、本当に七夕の時だけしかないから。そうなんだ、ね、うん、ありがとうございま す, います。楽しかった。お参りしてきます。はい、ありがとうございます。お世話になります。ありがとうございます。お邪魔します。お邪魔してもいいですか。ありがとうございます。お邪魔します。わー、七夕、短冊が書けるんだ。短冊も書ける。お参りしてからね。お参りしてから書こう。はい、お参りします。お参りしよう。一緒にやる。うん、うん、せーの、せーの。いいね、うん、嬉しい。じゃあ短冊書こうか。これはさ、恋愛だけじゃなくてお仕事もさ、うん、含めた お願いにした方がいいよね。何でも ね多分両方叶えてくれるはず。そうだよね。何でしょう、ゆきちゃんは。先にいいですか。はい、じゃん。なおチャンネルにまた出られますよね。あ、嬉しい。これ叶うかな。え、もうすぐ呼ぶ、また。ありがとう。やっぱ平和が一番ですね。平和が一番です、うん、今日も、かわいい。明日も無事に茂原七夕祭りが平和に楽しめて終われますように、ね、うん、素晴らしいです。さすが大使、観光大使。なおちゃんは。はい、私はお仕事も恋愛も何でも良縁が大事だと思うので、良縁に恵まれますように。YouTube なおチャンネル見てねって書いてきました。叶うかな、叶うかな。皆さんにね、チャンネル登録もお願いしますね。これ見つけていただいたらね。はい、ありがとうございます。なおチャンネルのこと書けばよかったな。いやいやいや、書いたから大丈夫。ありがとう、ありがとう、大丈夫でしょ。大丈夫、また出るね。また出てね。ありがとうございます。これを飾らせてもらいましょう。プライベートでもさ、野球見に行ったりさ、行ったね。そう、仲良くなれてね。ご縁に感謝します。なんかあんの、仕事、こういう仕事来ないかなみたいな。あ、今具体的にはでもいろいろやりたい。いろいろ恋愛も、うん、恋愛もなんかあんの、こういう恋愛ないかなみたいな。あ、具体的に考えた方がいいの、こういうのって。いや、わかんないけど。見てるじゃないの。あ、そっか。親の神が。そっか。じゃあ、まあ恋愛よりも仕事がないもん。仕事第一で。今仕事第一で、いろんなお仕事したいと思います。ま、お芝居のお仕事ね、したいと思います。お願いします。お願いします。今、及川奈緒ちゃんの奈緒チャンネルの撮影をしてて、もしよかったら茂原の PR とかしてくれます。すみません、よろしくお願いします。茂原のいいところ教えてください。はい、茂原はね、はい、まあ、当然山あり、山あり、自然、山、自然の割には、うん、結構産業も発展してる。あー、産業で住みやすいですよね、ご家族でね。平地なんですよ。あー、ここは何やってるんですか。ね、はい、やっぱりあの、うん、茂原でね、本能ネギっていうのが有名。ネギ、へー。このネギを使った、うんうん、あの星のソースっていうのを。はい、星のソース、茂原の名産、名物。え、そうなの。ご当地グルメ。え、何にかけるソースなんですか。何でも合うんですよね。あの、冷ややっことか、はい、野菜から、唐揚げから、サラダとか、はい、あ、え、それドレッシングみたいに、はい、ちょうどうち今ドレッシングないんですよ。おお、え、これちょっと欲しいです。で、これただドレッシングで使うだけじゃなくて、うん、お肉で、うんうんうん、あ、巻いたところにかけてあるんですか、これは。へえ、おいしそう。あ、七夕だから欲しいの。欲しい。いいです。え、いいんですか、これ。本当に、ちょっと皆さん、これ
ちょっとちゃんと宣伝させていただきます YouTube。 はい、いただきます。茂原の、はい、ありがとうございます。茂原の名産、星のソースです。おネギが有名なんですね。そう、ネギたくさん取れるのよ、ね。これちょっと私家で食べる。いいそうだよね、お酒飲むの大好きだからさ。大好き、おつまみにもいいですね。配信の時とかにかけて。そうだね、ほんとだ。あ、じゃあ食べてもらって、はい、宣伝してもらおうかな、この味の。すごい、なおちゃんに。これはこのソースで作った料理。あ、そうなんですか。お皿にかけなくていい、はい、あ、もうかけてるの。かけて調理してある。嬉しい。じゃあごめんなさい、いただきます。わ、すごい。これこのままいっちゃっていいのかな。お肉いただきます。星のツイスター。うん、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 あ、わかるわかる、ネギの味がする。え、おいしい。え、すっごいおいしいです。ちゃんとこのな、お肉炒めるのにも合うんですね。え、なんかもっと酸っぱいのかと思ったの。ドレッシングって聞いたから。そうか、ドレッシング、 お野菜にもいいよって書いてたもんね、うんうん、そうだね。そう、でもそれがおネギの風味がちゃんとあって、うん、しっかり味がついてるよ、お肉。え、おいしい。ごめんね、戻しちゃって。大丈夫だよ。おいしい、いただきました。ゆうき、ね、さっきからゆうきちゃん何も食べてなくない。食べてないの。私パイナップル食べて、これ食べてんの。そうだよね、私食べてない。お腹空いちゃった。でもさ、まだたくさんあるから行く。うん、行こう。食べに行くのはあれだけど、ただまた楽しみに行こうか。いろいろ楽しみ。ありがとうございます。ありがとうございます。めちゃくちゃ美味しいです。ごちそうさまでした。ありがとうございます。なおチャンネルの登録お願いします。ありがとうござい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 ます。え、モバリンいた、ここにあった。あ、モバリンです。かわいい。なおチャンネルです。なおチャンネルです。これ、この子がモバリンなの。そう、この子がモバリン。かわいい。モバリン公式マスコットキャラクターモバリン。かわいい。 星をモチーフにしてるの。七夕の星。あー、そういうことだ。お姫とっと星がいるんだ。いろんな色があるんですね。はい、あと今日はポールサスト。何？え、かわいいね。かわいい。体を歩けるシステム。あ、なるほど。一緒に七夕の祭りを楽しめるよっていう。かわいい。じゃあちょっと、じゃあ隣も見てみる。うん、ちょっと見てみる。ありがとうございます。ありがとうございます。かわいい。ね、新モバリングッズなんですね。次はチーバくんがいるよ。あ、え、これチーバくんだね。かわいい。モバラは多分ね、この辺かな。モバラこの辺、チーバくんのおへそあたりかな。かわいい。チーバくんかわいいね。チーバくんかわいい。こんにちは。あ、けん玉ですか。けん玉やっていただけませんか。やりたいです。けん玉検定持ってるんで。あ、一応持ってるんですけど、あの形だけです。ありがとうございます。一発勝負。一発。練習していいの。練習していいですか。あ、これ何をやってるんですか。15秒間のけん玉チャレンジってこと。どのお皿でもいいから何回乗せられますかっていうことで。けん玉の今最高記録は41回。41回が最高記録。15秒で41回。15秒で41回。え、めっちゃ高くない。すごい。でも検定持ってるから。ね、やめて、やめて、恥ずかしいから。検定は速さじゃないの。なん技です。技ですよね。技を技で確実に1個ずつ乗せてくって。そっか、確実系ね。これ失敗しても、はい、15秒間であれば何回でも OK。 わ、はい、かりました。やってみようか。え、別にここに入れなくてもいいんですよね。こことここ、もしくは目でこうやってこうやって。ああ、なるほど。あ、それも OK なんですか。お、なるほど。これやらないと15秒で41回はいきます。なるほど。え、じゃあもし勝ったらさ、私かき氷食べたい。わかった。勝った方がかき氷、ね、かき氷かけて勝負だ。わかった。 OK。 はい、じゃあわかります。はい、ドキドキする。お願いします。お願いします。よーい、スタート。はい、5秒経過。え、5秒。早っ早っ。あ、ちょっと1回経過、残り1回目が。え、嘘。3、2、1しかできない。え、待って、だって1回出してないの。4秒経過。ね、言っていい。1回できたからね。できてたからね。待って、41回目すごくない。え、同点。同点。あ、同点。もう一回やろう。勝負決める。もう一回。もう一回やるか。いいですか。ちょっとかき氷かけてるんで。ちょっとかき氷食べたくて。はい。勝った方が。
あそこに美味しそうなかき氷あるんで、はい、ごちそうになります。よしよし、いいですか、もう一回測りますよ。はい、ありがとうございます。よーい、スタート。5秒経過。あー、焦る。10秒経過。残り3、2、1、はい、終了です。乗った一回乗った。あー、抜けた。負けました。やったー。ごちそうするよ。何味がいいの。かき氷。いやー、三山さんごめんなさい。じゃあ、行きましょう。お疲れ様でした、はい、お疲れ様でした。乾杯。いただきます。はい、いただきます。勝ったから、勝ったから。すごい。でもさ、負けた。でもさ、2人ともそんなじゃなかった。すごい、どんぐりの背比べ。何、あの、なんか40何回。あれすごく信じられない。40何回もチャレンジできなかったよね。うん。おいしい。うん、美味しいね。まもなくこの後、ゆうきちゃんはあのステージに立ってお仕事するんですってね。見ててくれるの。見てる見てる。本当？もちろん。ここで見てくれるの。わー、楽しみ。ステージ、え、今日は朝1回ステージだったの、ね、そう、朝オープニングやって、うん、そう、でこの後はあの七夕の飾りの表彰式の、うんうんうん、あの表彰、うん、審査の表彰か、審査の表彰。朝からみんな審査員が並んで歩いて審査した結果発表させていただく。審査してされてたの。そう、すごい。もう何年やってるんだろう、観光大使は。観光大使は多分10年ぐらいやってる。10年やってるんだ。じゃあ10年。そうか。で、お祭り自体4年ぶりだもんね。いや、でも面白いよ。だけどやっぱ町の方たちがみんなで作ってるから、うんうん、中に入らなかったら知らなかった。もう小さい時からさ、来てるお祭りだから、うん、こんな風に作られてるんだっていうのが結構ね、感動するんだよね。最終日とか。負ける。負ける負ける。わ、観光大使の横陣取ってるから。いいポジションですよ、私。いやいや、ありがとう。もバラをちょっと盛り上げてくれて、ナオさん来てくれるだけでも盛り上がります。うん、かっこいい。かっこいいよね。モバリー、モバリー、じゃすごい、モバラシ観光大使、ありがとう。モバラシよろしくお願いします。すごい、遊びに来てね。モバラに在住の、盛り上がってモバラ在住の元マネージャー、声が小さいですね、ミカリンです。もう一度、皆さん盛り上がってますか。ミカリンとユウキちゃんもノイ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 リアクション、ありがとうございます。同級生です。同級生か。今からユウキちゃんが装飾部会ステージに上がる。安藤部会長、ちょっと、よろしくお願い。相川ユウキ様に司会進行をお願いしたいと思います。来た、ユウキちゃんだ。相川観光大使、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。本日司会進行を受けたまりました観光大使の相川優希です。よろしくお願いします。皆様、水分は取ってますでしょうか。飾りの写真は撮りましたでしょうか。ぜひね、バシバシ写真撮って残していただけたらなと思います。それでは発表させていただきます。特選三席、茂原市商店会連合会会長賞は、茂原市役所部課長親睦会様です。おめでとうございます。